こんにちは、黒田和義です、ピアノの後藤浩二さんです。はい、どうも、後藤浩二です。よろしくお願いします。お願いします。付き合い歴長いですね。どれぐらいですか、もう。そうか、20年以上か。そうだね、20年。早いですね。すごいね、四半世紀だね。四半世紀本当に四半世紀行きましたか。はい、そうか。まあ、後藤がもう本当に東京に行ったりとかも全国あちこちね、暗記はしてますけど、はい、どこが好きですか。やっぱりね、あの、名古屋が好きか。名古屋好き。まあ、食べ物もそうだし、住みやすいしね。ねえ、あの、まあまあ、住みやすい、程よい大きさだし、まあ、やっぱり東京行くとね、あの、ちょっとあの終電とか逃すと大変ですよ。忙しい感じがするね。なんか人もさ、東京初めて行った時にびっくりしたのは、駅で人に立ってると人がボンボンってぶつかってくるのが名古屋なんかないじゃん。そんなのまずないじゃん。ないないない。ちょうどこう名古屋って確かにその都会すぎず、でも田舎すぎず、でまあこう、食べ物もまあローカルなものがいっぱいあったりとかして、まあまあいいよね。そうなんですよ。だからもう終電逃すと、まあそうだね、まあ、あのホテルで泊まってるので、まあまあタクシー代がね、とにかく離れてるとバカにならないからね。そうだね。だからまあ名古屋と知れてるからね。あ、そっかそっか、値段も違うんだ。値段もなんかね、高いよ。いや高いね。あの、なんかこう呼ぶと、なんか送迎代っていうか、あるね。なんかそれがね、400いくらするのよ、東京。あの、ディーディーとかもそうなのかな。最近ね、この間ちょっと沖縄行った時に、沖縄のタクシーはみんな対応してて、アプリで、そうするとこう、搭乗拒否とかされるの、あれ、南東京とか近いと嫌だとか、ちゃんと全員がその iPad みたいにつけてて、そうするとこう拾うかどうか自分で選択できて、通り道だから拾っていこう、で行き先も決まってるし、でなおかつ全部決済が携帯の、あの決済だから、お金ないとかもないじゃん、トラブらないじゃん。だからあのパッて呼ぶと2分ぐらいで、沖縄でたよ、2分ぐらいで来て、で黒田さんですかって言われて、はい、そうですって乗るじゃん。そしたらもう行き先分かってるから勝手に進んじゃうんだよ。で、下ろすから値段もそんなかかんなくて、そういうのなんか東京なんかだと駆使できそうだよね。まあ確かにね、まあ、とはいえ、東京だとそういうこう終電乗り遅れたりとかするといろいろ大変、だからもう、この前もね、あの、どこだっけ、横浜の方でもう、ライブ終わってから飲みに入ってね、もう帰りたくないなーって、まあいいやとかって、そしたらまあ、とりあえず頑張って恵比寿まではなんとか帰れたんで、で泊まってるのがあの千代田区の方の神田の方なんでね、そこからタクシー恵比寿から拾ってやっぱり6000弱しましたからね。宿泊代出ちゃうじゃん。出ちゃう。すごいね。すごい、もう。そうか。それがまあ横浜の地の方から帰ってくると1万、2万弱ぐらいになっちゃうね。そうだな、なかなか2万って言ったらもう新幹線で帰れちゃうね。そうか、そんなこともあるのか。そうそうそう、じゃあその名古屋の次に好きな街、名古屋の、そうですね、九州いいですね、福岡とかなんか。福岡もね、同じような感じがして、福岡もなんかまあ住みやすいかな、いい感じですね。いいね、あそこ、あの空港からも近いし、近い、そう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 。で、僕この間久留米行ったんだけど、なんかジャズクラブもあるし、お店的にもなんかこう料理美味しいし、いいね、住みやすいね。九州、そう、福岡一回あのあれブルーノートが閉まる、閉店する前行ったね。行った。だから。あれが2005年ぐらいじゃないかな。そう、で次の日が小曽根さんだから、あ、前来てた。そう、クラレンスペンが見に来てて、もう超緊張した思いがあるんだけど、終わってからこうしてくれたけど本当かよとか思いながら。そうだね、あれは 2枚目のアルバム出して、こっちですね、これですね、それですね、2枚目のアルバム出して、このアルバム出して、これのレパースに来たのかな、確か。そうだね、確か行ったね、
クラレンスも来てて、小曽根さんも来てたんだよね。小曽根さんも来てた、ね、うん、小曽根さんもね、そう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 、そうだ、そうなんです、そう、ブルノートありましたね、ブルノート福岡、ね、あのあと料理美味しかった覚えもあるもん、あのもつ鍋食べに連れてってくれて、行ったっけ、うん、行った、うん、そうだ、福岡も行ったんだ、福岡いいね、確かにね、そうなんですよ、今はもうないですけどね、ブルノートね、あ、そうね、うん、なくなっちゃいましたけど、なくなっちゃった、うん、そうなんです、そうだね、そんなこと言ったら、うん、大阪もね、うんうん、ブルノートなくなっちゃった、うん、あ、そうだね、うん、大阪も広いな、なんか矢野沙織さんで行ったよね、確か、行ったかね、行った、うん、うん、亡くなる前に行きましたね、いろいろよう考えるといろいろ行ってますね、なんかね、行ってますね、うん、本当に、そう、まあ3人で作ったアルバム通算3枚、3枚、うん、そう、3枚ね、うん、もうだいぶ前の話です、こっちが1枚目で、1枚目で、はい、でこれが2002年の、8月だか9月ぐらいかな、見てみると、スタジオでしょ、2002年のセプテンバーだから、なんだセプテンバーは9月、うん、9月2002年の9月、いや数えんと分からないよねセプテンバーなんだみたいな、9月だね、うん、これはヤマハ東山センターね、覚えてますよ、いやあのこれレコーディング初だったんじゃなかったっけ、は、うん、そうそう、トリオで初です、初です、うん、なんかいっぱいなんかこう届け物があって、そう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 、食べ物だらけで、でも3人で血糖値上がりまくる、上がる、そうそうそう、後藤くんはそのピアノを気にしないからというかあの、ね、なんだっけ、そのドーナツ食べて、そうそうそう、でフライドチキン食べてベトベトの手でピアノを弾いててこういうの気にしないんだなと思って、あの何が差し入れ何がいいとかね、いろいろあったから、うん、まあチキンとかあったね、うん、いいかなっつって言って食べて、まあまあまあ気にしないですけど ね、まあ、自分のピアノじゃないんで自分のピアノは気にすんの、あの後で吹かないからひどいでそれそう、じゃあでピアノ自体はあんまり調律とかも気にし、何とでもなるだよ、まあレコーディングの時は、まあ、調律師必ずいるから ね、ちゃんと、うん、あの手入れしてくれるんで、うんうんうん、まあでもライブ特には、うん、なんか調律狂ってるとその音面白がっていっぱい使うよね、うん、そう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 まあ文句のアルバムとか調律すごいのあるもんねあれはあれで、ああいうのはあれでいいんだよね、うん、だから本当にそういう音楽やれば全然気にならないけど、うん、ね、なんかクラシカルな感じの曲をやると、ね、やっぱりそれはちょっと気になるね、やっぱり、うんうん、確かにそうかもね、うん、ジャズだとそのトークショーみたいなとこだから、うん、ちょっと調子パズルなのも、うん、なんかいじりがいがあるっていう感じもある、そうなんですよ、そうか、この1枚目のアルバムの、1曲目、はい、これをちょっと聞いてもらおうかなってことなんですけど、はい、Dedicated to You ってこれは、はい、オリジナルの曲でしたね、うんうん、で、まあ、このアルバムができるまでは多分2年ぐらい3年ぐらい活動してたんだっけ、あ、そうね、してるね、うん、確かに確かに、うん、3年ぐらい活動してからのアルバム、このアルバムができたという、うん、で、まあ、その間にあの僕もなんかこういろいろそのね、小曽根さんに会ったりとか、うんうん、あ、ちょうど今ここ撮影している、うん、ここの場所でラブリーでね、小曽根さんと初めて会ったんですよね、なんか、うん、ライブやってて、そうそうそう、小曽根さんが見に来て偶然ね、それも前乗りで来てた、前乗りで来てたんボトムライン、うん、翌日ボトムラインで、うん、小曽根さんはあの活動的だよね、そうそうそう、なんかそのなんかやるとすぐ遊びに行くのが好きだから、だからあのボトムラインだから、今ホテルは今駅の近くなんで、あははははで、ここまでね、だから前乗りして散歩して夜、うん、ラブリーに、あのラブリー当時3ステージまでやったから、あった10時50分ぐらいから11時半ぐらいまでのステージ、はははで、その間にね、ふっと入ってきて、うん、このラブリーのカウンターに座って、で、終わったら、うん、あ、どうもって挨拶して、うん、まあ、それからですね、それからいろいろこうあのお話をしたりとか、うん、お付き合いするようになっての、うん、で、まあ、その時にいろいろ曲書いた方がいいよとか、うんうん、あのチックもね、こう
チックも言ってたけどとかいろいろな話を、うん、教えてくれて、すごいね、まあ、それはすごい難しい曲を曲は難しい方がいいかみたいな、難しい方がいい、うん、自分弾けない曲を書いたら自分もそれ一生懸命弾いて、あで上手くなる、上手くなるそれめっちゃいいエピソードだねだからもう弾けない曲を書きなさい、書いた方がいいよ、なるほどなるほどそれで俺ら苦しみられるんだまあでも確かにあの、うん、そのドラムとかもそうだけど、うんうん、譜面パッて難しいと、うんうん、よっしゃーって思うもんねよっしゃやったるみたいなあまりに歯が立たないとごめんなさいってなるけどいやでも難しい曲いっぱいあったね、うん、でもまあそれでこうね、その関連、それから、トリオでねずっと活動してて、うん、ね、まあ、曲をいろいろ書いてのこの最初のアルバムですね、うん、それでこれはもうそうか、郷くんの曲もなんか、あ、1曲入ってる、島田くんのね、うん、入ってる入ってる、これもなんか不思議な難しい曲ですけど、郷くんはまあ必ず難しい曲入ってる、どこやってんのか分かんなくなる曲そうそう、でもかっこいいんだよね、ゴー君の、あ、うんうん、スノーフォーリングオンシダーズ、そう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 、でもかっこいいよねこの曲、すごい好きだ、うんうんうん、じゃあこの Dedicated to You は、まあ、あなたに捧げるっていう、そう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 、だからこれなんかこうエピソードあるんですか、あ、ないないですね、うんうん、誰にも捧げてないんだけどこういうのってさ、曲って、うん、曲名って僕はあんま作曲するタイプじゃないから、うんうん、あれなんだけど、曲名つけるのって結構苦労するじゃん、苦労する、うん、なんかだってそれ全然曲名なかったもんね、うん、そうそうそう、そう、うん、なかったもんね、だから、うん、で、あの、なくて笑えるのが、あの、録音、まあ、曲を作った時に適当になんか、うん、どこどこ、まあ、ハンダシで演奏したら、なんかハンダラプソディーって名前つけて、あったね、ハンダラプソディーって、ね、まあ、そう、勝手にタイトルつけて、で、いざレコーディングして CD に入れようと思うと、この全然ハンダラプソディが ノンハンダンテっていう、あよくわかんないタイトルになっちゃった、なるほど、ハンダラプソディってちょっとまずいかなそれただハンダシで初めて演奏、初演したから、そうだよね、うん、その時一緒にいたもん、そういう名前つけてたそうか、だから曲のタイトルが一番難しいね、でもね、いや、うん、ジョビも言ってて、うん、その一番最初に曲メロディーができて、うんうんうん、でハーモニーと一緒にできて、うんうん、でやっぱその後に要は歌詞と曲名っていうその一番、うん、あの難しいところに突入するって言ってて、うんうん、ああ、うん、そうかそうか、あ、まあ歌詞もあるもんね、ジョビはね、そうそう、ジョビはね、うん、そっか、でもそういうこう大変だよね、僕の知り合いでもポップスやってて、うん、ポップスバンドやってた時に、うん、とにかくその曲、うん、曲名を、うん、仮でつけたやつが本編で、うん、成立するかもしれないからって、うんうんうん、絶対にあの使えないような、うんうん、あの P 入れると思うけどあの曲名って書いてあって、うんうんうん、そうすると、うん、絶対それはあの CD の名前にならないから考え直すしかないから、うんうんうん、なんとなく雰囲気でつけちゃうとそれが絶対いつも CD に入っちゃうからだから、絶対にあの選ばれない曲を選ぶんだって書いてあって必ず下ネタになってる最悪でしょそういうのがありましたね。じゃあその特に思い入れはないけどこのデディケートドという、まあ多分ねこの中で一番最初に作った曲なのかな、このシリーズの中では、うん、まあその学生の時もまあ数曲は作ったことはあったけどね、うんうん、でもちゃんとあの曲を作ろうと思った最初の曲という思い入れは今あるかも、ね、ああなるほど、うんうん、じゃあその曲をちょっと聴いてもらいましょうかね、はい、はい、では「Dedicated to You」をこちらのアルバムの曲をお聴きください、はい、
はい、では、聞いていただきました。いかがだったでしょうか。懐かしいね。懐かしいよやっぱり。いや、やっぱりまあでも成長したんだなって、ね。成長しましたね。さすがに今20年経ってますからね。20年経ってるからね。うん、いやこの頃はなんか今この頃は、うん、そのジャズドラムっていうのが、うん、まあやってたけど、うん、なんかこう今でこそあの。まあ、もうそもそも僕理屈王なんで何でも理屈をつけてこのなんでこれを叩いてるかっていうのをあれから20年考え続けてるわけですよ。だから YouTube に上がってるのはなんかこう感覚でやってたけど感覚だけだとなんか心もとないからなんか理由がいるとそれでこう作っていったんだけどこの頃って僕まだタムのピッチとかあのまあその場適当でやってて。この後僕あのケイコリさんに怒られるんですよね。あんたピッチとかさ、うん、決めてんのとか言われてよくここでライブしてる時あそこら辺に座ると俺ら固まってたもんね。固まってたね。絶対終わったら怒られるみたいな。そしたらちょいちょいって言われてあんたさとか言う。すごい言われて、ね、でもその後ピッチあの、うん、変えたらやっぱり溶け込み方変わるんだよね。あ、はいはいはい、そうだね、うん、でそれからもういろいろやっぱり大学でなんか感覚だけでやってたことを大学で教えようとすると、うんうん、教えれないから、うんうん、教えるとしたらいつもこうやって入れるけどなんでだろうとかっていうのを教えるのにああだこうだ考えて、うんうん、それをやったことを、うんまあ、そのまま放置するのもあれだから YouTube でうん、復習に流したいって思って あの、はい、生徒の復習用に作ってたら結構反響があったんで、うん、どんどん出してて、まあせっかく僕こう分析とか好きだから、うんうんうん、こういうのやってるけどやっぱりこうやって考えると、うん、この頃やっぱだいぶ感覚だけでやってるなみたいな気持ちいいからだから、うんうん、この頃のライブってやっぱりこう、うん当たり外れというか全然何もできない日っていうのが結構自分でも意識があって、うんうんうん
今は何とでもしてその盛り上げれるし、うんうん、何とでもサポートしてあげるっていう自信はあるんだけど、うんうんうん、この当時はそのすごくこう120点取るか、うんうん、10点か20点かみたいなライブが自分の 今でこそその時来てくれたお客さんには何て言っていいか分からない。でも翔太もそういうのあるんだって。あ、うん、へえ、だから調子のいい、いや、まあまあある程度本当にダメな時はダメなんだろうね。ダメなんだね。だから、うん、あのフュージョンの頃とかは、うん、あの要はジョーザミルとやってる時は、うん、なんかやっぱりこうジャズだったらまだなんとかなるんだけど、うん、フュージョンだと、まあ、コードが一発だったりするから、うん、今一つで盛り上がらなくてみんなのこう意見がそう食い違って、うん、だけどあの当時 のフュージョンってまだ始まった頃ってかなりあのビッチェズブリューみたいなやり方してるから、うん、やっぱり、うんうん、お客さんが全然乗らなくて自分たちも乗れなくて、うん、10点20点みたいなライブもあれば、うん、200点取る日もあって、うん、でそれを整理するためにリズムパターンを固定したんだって、うん、でグルーブさせると必ず60点70点取るから、うん、そっから積み上げていけるからっていうことで、あの当時ああいうこうフュージョン系が流行ったみたいな、うん、そうかそうか、こうやって考えると成長したね、考えた俺が積み上げもあるし、う、ね、うん、もちろんもちろんもちろん、うん、まあ、ありがたいことに ね、まあ、これも ほぼもう完売状態で、完売状態で、まあ、全然探したら出てきたんでね、まだ、はい、うん、この写真もゴー君がヒュッと持ってきてねイメージ通りだということで、すごい、ね、でこれ今もうアマゾンでも売ってないの、もう売ってる、どうだろう、中古で出てんのかな、わかんないけど、あ、中華さんにいっぱいあったらちょっとショックだね。山積みだったんだ。山積みでサインとか俺たちのサインが入ってる、サインが入ってる中古でありそうだよ、ね、うん、はい、これ一応じゃ あの僕のホームページの方から買えるようにしておこうかなと思いますので、はい、うん、よければこれ聞いてみた、そのスノーフォーリングオンシダーズとかも多くのやつね、うんうん、懐かしいですね、うん、聞いてみると、そうそうそう、はい、というわけで僕らの1枚目のアルバムを、はい、ご紹介でございました。はい、後藤くんまたちょっといろいろ一緒にやりましょう、はい、もちろんよろしくお願いします、はい、ありがとうございました。パチパチパチ。